ママの遺伝子が騒ぐ。導かれるまま、たった一人ぼっちの。でも実は見知らぬ仲間同士で、長い長い旅をしている。倒れたら捨てていって。そう、子供を捨てる時のように、そっとそこに置いていって、そして忘れて、どうかもう私のことを思い出さないで。